げたの？鳥さんはどうなったの？鳥さんを捕まえたの？またそうやってちょっかい出してくる。あ、いてててててて、雨痛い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 。痛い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 。痛いよ雨。今日全然寝てないじゃん。雨。寝よ。そこで寝るの。ありがとね、雨。して。眠くなっちゃったね、雨。木のくずとか落ちてるもん、雨ちゃん、これ。